ですから皆さんね、女性の方は多いですけども、あのイタリアワインが好きっていうよりはボルドーワインが好きって言った方がいいレストランに連れてってもらえますね。イタリアワインっていうとパスタしかご馳走してもらえませんけど、ボルドーって言えばちょっといいところ連れていかなきゃいけないなっていうイメージになります。それがボルドーのブランド力です。ですけどもボルドーっていうのは値段の本当に高級のね、僕らがレストランで7万円とか10万円とかで売るようなシャトーものもあれば、今日皆さんに召し上がっていただいたのは残念ながらそういうワインではなくて、お酒屋さんで1500円から3000円ぐらいの間で手に入るバリューボルドー、ね、手軽なボルドーというものでございます。それでもボルドーですから。